こんにちは。行政書士社会保険労務士の大園です。中小企業経営のちょっといい話ということで動画をお送りしております。今回は年々増える日本に来日する外国人、在留する外国人を受けてですね、外国人との秩序ある共生社会実現のために政府が発表をした不法滞在ゼロプランの内容について解説をしていきたいと思います。そしてゼロプランに対してだけではありませんけれど、外国人と共生をしていくために企業が対応すべきポイント、注意点などについてもご紹介をしていきたいと思います。今回の概要ですけれど、不法残留者数の推移についてまずは見ていきたいと思います。そして今回政府が発表しております不法滞在ゼロプランの内容について、また外国人雇用をする上で企業側が行うべき対応、またリスク、そして雇用をする上でのポイントを見ていった上で、最後に注意点とまとめという形になります。まずは不法残留者数の推移を見ていきたいと思います。今現状、日本の不法残留者数というのは7万4千人ほどという形になっております。不法残留というのは、いわゆるオーバーステイと言われるものになっておりまして、その他ですね、不法入国、いわゆる偽装のパスポート等で日本に入国上陸をすると、また資格外活動です以外の仕事ですね、そういったもの、資格外活動に関するもの、そういった形のものを含めて全部で総括すると不法滞在という言い方になります。このグラフは不法残留に関するものになっておりまして、その仕方が今現状は直近でいくと7万4千人ということ。そしてその割合でいきますと、短期滞在の方がもう6割を超えているという状況。その他ですね、15% ほどが技能実習という形になります。一方でですね、不法残留する方が7万4千人いる反面、日本に在留する外国人というのは過去最高で、2024年は376万人ということになっておりまして、在留する外国人がどんどん増えてくる中、不法残留、不法滞在の人をなくしていこうという取り組みが政府から進められているという状況になっております。では、この不法滞在ゼロプランに関してはどういった内容なのかと言いますと、大きく3つのカテゴリーに分かれてきて、入国の管理、在留管理、難民審査、出国送還ということになっております。まずは入国管理ということで、今現状アメリカなどではスタートをしておりますけれど、エスタと言われる制度があります。こちらは電子渡航認証制度と言われるもので、オンラインで事前に、提供された情報をもとにスクリーニングを行って、未然に来日を上陸を防ぐというもの。こちらの日本版というのを導入を進めている。当初はですね、2030年の導入予定だったんですけれど、想定以上に来日外国人の数が増えているということで、2028年度中の導入を目指すという形になっております。またですね、過去強制退去がですね、確定をしている国、外国人の多い国に対して働きかけも行っていくということになっております。そして、在留管理、難民審査に関しましては、以前はですね、難民申請が非常に多かったんですが、度重なる改正が行われておりまして、随分難民申請が減っているといった状況ではありますが、まだですね、難民申請だけではありませんが、在留資格の届け出をするとかなり時間がかかるということで、審査の迅速化を進めていく。また、出入国在留管理の DX 化ですね。AI 技術の活用。こういったところも考えられているといった状況ですね。
また、出国送還ということで、やはりですね、強制送還等に関しても、やはり収容所がもう今、キャパ的にはいっぱいという状況もありますので、速やかに帰っていただく、もしくは自ら帰っていただいた場合は、クーリングオフ期間を短くするといった対応が取られておりますけれど、2023年に難民申請の外国人が、強制送還に関する規定は改定はされておりますけれど、今後さらにですね、ご送還付きの国費での送還促進をしていくという形になっております。こういった中でですね、不法に滞在する外国人が増える中、日本で働く外国人もやはり一方で増えてきているといった状況になっております。やはり技能実習制度の廃止がもうすでに決まっており、育成就労制度のスタートの準備が行われている。また、それに合わせて特定技能制度に関しても分野が追加をされたり、改正が行われたりという形で、やはりですね、人手不足を受けて外国人の方で日本で働いてもらう仕組みというのは進められているといった状況。そういった中で、どうしても外国人雇用というのはもう避けざるを得ないといった状況になるかと思います。そんな中でですね、不法滞在の外国人を雇ってしまうと、どういうリスクがあるかと言いますと、不法就労助長罪というものに問われる可能性があります。こちらはですね、外国人を不法就労させたり、不法就労を斡旋をした人に対する罰則を定めた制度になっております。罰則としては、以前は3年以下の懲役、または300万円以下の罰金となっておりますが、2025年の6月から厳罰化されまして厳しくなりました。こちらはですね、5年以下の懲役、または500万円以下の罰金となっておりまして、両方課される場合もありますけれど、厳しくなってきているといった状況。そして、この不法就労助長罪、注意しなければいけない点は、故意でなくても処罰の対象になるということになりますので、会社としてはですね、雇用する外国人に関して、相当事前にチェックをして雇っていただかないと、故意がなかった場合でもですね、罪に問われる可能性があるということになります。ではですね、この不法就労助長罪、年間どのくらい検挙されている件数、どのくらいの方の人数で罰せられているかと言いますと、下のグラフになりますけれど、不法就労助長で令和6年に検挙されたのは271件ということで、ここ最近はですね、300件前後といった形で推移をしている。また、人数でいきますと、300人前後の方が不法就労助長罪に問われているといった状況になっております。今後ですね、外国人がさらに増えてくると、こういった部分がさらに増えてくる可能性があります。従いまして、雇用の際は在留カードというのをきちんと確認をしてほしいと思います。在留カード、偽装だった場合はという恐れもありますけれど、こちらはですね、入管庁が提供している在留番号情報の紹介というのがウェブでできますので、そういったものを活用をしてもらえればと思います。そして外国人雇用のポイントですけれど、やはりですね、採用時の確認不十分というのが一番多いかと思います。その結果で不法滞在者を雇用してしまうケースということです。さらにですね、特に多いのが、パターンとしては、就労不可の方を雇ってしまう。こちらは観光目的も含めてですけれど、在留資格に関する知識が、会社側にあまりないと、それが働いていいのか悪いのかというのは判断が難しいと思います。特にですね、留学、家族滞在などの在留資格を持つ外国人が資格外活動の許可を得ずに働くなどのケースもあります。またですね、在留資格の制限を超えて働かせるケースもあります。例えば技術人文知識国際という在留資格がありますけれど、こちらを持つ外国人を
工場などで単純作業に従事させてしまうというケースもあります。また、留学に資格外活動許可をもらっている留学生であってもですね、働く場合には原則として週28時間以内の就労制限というのがあるので注意が必要です。また、特定技能、単純労働はできますけれど、在留資格で定められた業種以外での就労はできません。現在、特定技能制度に関しては、16分野設けられております。こういった分野をきちんと確認をして就労させること。そして2027年からは育成就労制度がスタートをしますので、こういった部分も視野に入れて進めていってほしいと思います。最後に注意点とまとめになります。外国人雇用には届け出が必要になります。外国人雇用状況届出書という外国人従業員を雇用した場合に事業所を管轄するハローワークに書類を提出しなければならないので、こちらも進めてほしいと思います。そして今回のゼロプランと合わせてですね、外国人との秩序ある共生社会推進室というのが発足をしております。少し選挙対策といった部分は否めないんですけれど、在留外国人らの犯罪や問題への対応を強化するために、いわゆる在留資格を管轄する省庁、社会保険を管轄する省庁、納税を管轄する省庁が一元的な対応を図っていくということになっておりますので、やはりですね、今後、多くの外国人が日本に来る、一緒に生活をする中で、秩序ある暮らしのための仕組みという形になってきます。今後も在留外国人は増加傾向にあります。共生するためにですね、事業主もそれに対しての支援をする必要がありますので、できる限りの対応をしてほしいと思います。今日の内容が明日からの経営にちょっとだけ役に立つことを願っております。ご視聴ありがとうございました。それではまた次回。